生産技術の向上などを図ろうと、岡山県産の牛肉や豚肉の品質を競う枝肉共進会が岡山市中区で開かれました。岡山県内5つの地域から集まった牛や豚合わせて130頭の枝肉が並びました。共進会は JA 全農岡山が品質や生産技術の向上などを目指して毎年開いています。枝肉の重さや肉質などの観点から審査が行われ、最優秀賞には20点が選ばれました。今年は霜降りの度合いや大きさも例年に比べて申し分のない出来だといいます。今日のような共進会で皆さん日頃の技術を競い合って、さらに岡山県全体の技術の向上につながると。午後から行われた競りでは、一番高いもので1キロあたり3500円の値がついたということです。